須川温泉です。はい、シャンプーとも常備してあります。蓋を外しました。かなりすごい味がありますね。長方形の湯船となります。お湯はですね、無色透明ですね。わずほのかに、卵臭がするといった感じです。はい、pH は約 9.10 リです。水温は約 41.0 リです。でこちら冷泉なのでボイラーで沸かしてあります。この下のこの赤いパイプから源泉があったかいのが出てくるそうです。はい、ひねるとお湯が出ます。そして下からかなり熱めのお湯が出てきます。入っていった感じがこんな感じです。お、いいね。こんな感じになります。反対側から見た景色がこんな感じです。いやー、いいね。温度もちょうどよくて、長いように見えてます。